真夏の私たちは誰にも止められない。せっちゃんと海に遊びに来れるなんて嬉しいな。一生心に残るような夏の思い出一緒に作っちゃおう。私この2年間の夏合宿で楽しかったこと全部せっちゃんに教えてあげるから。ふっふっふ。夜は枕投げもしようね。今夜は寝かせないぞ。スリーズブーケであたらよ花火だよ。楽しんでもらえたらいいな。この曲はね、銀子ちゃんが一人で作詞してくれたんだ。いつもは二人で相談して考えるんだけど、銀子ちゃんもほらもう2年生だから一人で頑張ってみないってお願いしたの。でもそしたら急に真顔になって「どうなってもいいんですね」なんて聞いてくるからびっくりしちゃって。でもほら出来上がったのはこんなに素敵な曲。切なくてどこか苦しくてでもすごく綺麗で、銀子ちゃんはいいのかなって思ってたみたいだけど、私はいいと思う。だって105期スリーズブーケは私と銀子ちゃんなんだから。銀子ちゃんにしか書けない歌詞をこれからも書いてほしいって思うもん。それはそうとして、銀子ちゃんが時々スクールアイドルノートに「カホ先輩観察日誌」っていうのを書いててね。今日のカホ先輩はこうだったみたいな。最初は私だってリアクションに困ったよ。でも銀子ちゃんも周りに読まれること気にしてないし、私もだんだん交換日記してるみたいで楽しくなっちゃって、今回の作詞のこともずいぶん悩みながら頑張ってたんだなーって知れてよかったし、それに気になる一文もあってね。私の書いた歌詞をカホ先輩が歌ってるのなんだか面白いってあって、その後に梢先輩もこういう気持ちだったのかなって確かにって思ったんだ。だって私も銀子ちゃんにいっぱいいろんな曲歌ってほしいもん。誰かに曲を作るのって本当に楽しいんだから。私たちもうすっかりハマっちゃったかも。笑えはしゃげ。本当に綺麗な詩。でも無自覚なのが罪って特定の誰かではないです。本当にすごく大切な人なんだね。素敵。